パテができたので塗っていきます。固まってしまいました。ありがとうございます。前回の動画でカチカチになったコーキングを削り落としましたが、今回はコーキングの代わりに FRP にタルクという粉を混ぜて FRP パテを作り埋めたいと思います。これからもキャンピングカーの動画を配信していきますので、チャンネル登録お願いします。まずは FRP パテが流れた時に車体を汚さないようにマスキングをします。ピンクのテープは車両塗装用のマスキングテープです。黄色い住宅用よりノリが弱くて車の塗装が剥げにくい気がします。コーキングを削るときに貼った上のマスキングテープはそのまま、下のマスキングテープを少し下に貼り替えてます。こちらはダイソーで買ってきた塗装用の保護フィルムです。糊が少し残りやすいのでピンクのテープの上に貼っています。風でめくれ上がらないようにマスキングテープで留めておきます。マスキング完了です。今回コーキングの代わりに FRP で隙間を埋めたいと思いますが、いろいろ購入してきました。まずダイソーで紙のお皿、それからスプーン、スポイト、こちらはホームセンターに売っているタルクという粉です。こちらは FRP 用の硬化剤、これが FRP 用のポリベスト取材になります。今回はホワイトを購入しています。それから手袋を2種類用意しました。それでは FRP 用のパテを作っていきます。ポリベスト資材を紙皿にいたします。硬化剤を混ぜると固まり始めるので硬化剤の前にタルクを混ぜます。様子を見ながら足していきますが、思った以上に入れないとドロッとなりません。ポリペスト資材とタルクをしっかり混ぜます。タルクを追加していきます。まだサラサラなのでさらにタルクを混ぜていきます。まだサラサラです。タルクを追加していきます。かなりドロッとしてきました。最初はサラサラ気味で隙間に入っていくようにして塗っていきたいと思います。
まず FRP を塗る前にきれいに拭いておきます。硬化剤を混ぜていきます。硬化剤をスポイトで入れます。私は目分量で硬化剤を混ぜておりますが、皆さんはきちんと測って入れてください。塗っていきます。隙間に流し込むように塗っていきます。サラサラ気味に作ったので、一度に多く塗ると流れてしまいます。なので少しずつ塗っています。以前の動画でアストロタイガーの後ろ側をコーキングの代わりに FRP で埋めた時には、モールまで FRP で埋めました。ですが今回は引きちぎってしまってモールがないことや、モールの部分にサイドオーニングの取り付け穴があるので、上の部分だけ FRP パテを塗っています。ですが、後で動画にアップいたしますが、このモールの部分から雨漏りしたので、最終的にモールの部分もすべて FRP で埋めてしまうことにしました。急がないと FRP パテが固まってきました。FRP パテが固まり始めたので、全然うまく塗ることができません。FRP パテが固まってしまいました。固まってしまいました。天気がいいので FRP パテの固まるのが早いです。1回目塗り終わりました。ちょっと最後に塗ったところが FRP がちょっと固まりかけてたので、綺麗に塗れませんでした。この辺は1回だけ塗ったところです。こんな感じに塗り終わりました。固まってから次の日にもう一回塗りたいと思います。はい、日にちが変わって1回目に塗った FRP パテが固まったので、2回目を塗っていきます。ここしっかり拭いておかないと次に開かなくなります。今回はタルクを多めに入れて固めに作ります。
思ってた硬さになってきました。硬化剤を混ぜていきます。硬化剤を直接スポイトで取るのが難しかったので、一回紙皿に出してからスポイトで取ります。さて、できました。パテができたので塗っていきます。1回目のパテは薄くしか塗れなかったので、2回目は厚めに塗っていきます。2回目塗り終わりました。紙皿に出した硬化剤は元に戻します。アセトンです。ポリペスト取材は硬化剤を混ぜなくても固まります。なのでできるだけつかないようにしますが、固まる前ならアセトンで拭き取ることができます。スマホについてしまったのでアセトンで拭き取っておきます。 FRP パテを塗ったところはこんな感じです。さらに1日経ってカチカチに固まりました。はい、 FRP パテ塗り終わりました。もう完全に固まっているので、次回ではボコボコの表面を削ってきれいにしたいと思います。のはずだったのですが、キャンピングカーの壁から水が湧き出てます。うわ、ボロボロだ。うわ、なんてこった。ということで次回は、以前勢い余って引きちぎってしまったモールの代わりに新しいモールを取り付けたいと思います。いつもいいねとコメントありがとうございます。これからも動画頑張って配信していきますので、チャンネル登録お願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。